山本由伸が今年超えなきゃならない成績。防御率 2.63、 15勝222奪三振。いけるか。思ったよりいけそうやな。これコールか。せやで。契約年数長いだけで単年だとコールほどもないやろ。比較するなら同じくらいの年俸の投手にしようや。デグロム防御率 2.67、 2勝0敗。これならいけそうやないか。なお2年前防御率 1.08 で7勝の模様。化け物やんわろた。実際山本が2勝なんかで終わったら大谷ごと叩かれるやろ。せめて千賀以上は先頭割に合わんやろな。低そうで高い壁よな。防御率 2.98、 12勝202奪三振。千賀はようやっとる。1年目の投手の成績で比較しようや。ダルビッシュ防御率 3.90、 16勝221奪三振。田中麻防御率 2.77、 13勝141奪三振。松坂大輔防御率 4.40、 15勝201奪三振。野茂英雄防御率 2.54、 13勝236奪三振。野茂化け物わろた。最低でも野茂くらい残さないとダメやろな。年俸的に山本由伸ならいけるとは思うけど、あのダルが1年目この成績やったからわからんよな。実際ダルと山本由伸ってどっちがすごかったんや。スケール的にはダルやろ。日本では遊んでてあれなんやし。でも投手タイプ的にはダルよりも日本時代の田中麻に近くないか。決め球もスプリットやし。問題は中4日に耐えられるかどうかやろ。あと不安点で言えば WBC で2巡目以降打たれてたことかな。なおアメリカ代表以上の打線の球団はいない模様。ここで予言しとくけど、今年サイヤング争いするくらいには無双するで。